はい、今日の味噌汁は油揚げです。いただきます。うまい。はい、そしてヨーグルト、ナッツとブルーベリーです。それではいただきます。うまっ。はい、ロボット OK、 洗濯機 OK。 さあ今日の部屋こんな感じでございます。はい、電気 OK、 暗い。キッチン OK、 そして玄関 OK。 それでは行ってまいります。雨めっちゃ降ってる。軽めにやっていきましょう。はい、今日のお昼ご飯は酒かす入り白味噌仕立ての鶏味噌焼き重です。長い名前が。はい、いただきます。鶏味噌焼き重。おー、いただきます。うまっ。味噌だ。うまいわ。ネギも合う。うまっ。うまっ。
はい、今日も一日頑張りました。雨の中配達よくやった。お疲れ。自分乾杯。うまっ、最高。さあ、そして今日は3種のマグロ食べ比べ重です。さあ、美味しそう。半額でした。やったぜ。この中トロみたいなやつからいきましょうかね。多分中トロだろうな。中トロいただきます。うまっ、うめえ。うまい、最高。